ないと言ってはいけない面接万劇ビッグ3編。今回はですね、はいと言ってはいけない面接なんですけども、はい、メンバーが、はい、ちょっと自己紹介の方よろしくお願いします。はい、モンスター王のマユリカ中谷です。よろしくお願いします。あ、ネガティブ王のヒューマン中谷です。お願いします。ノーマル王のキャタピラーズです。一番意味が分かんない。ちょっと待ってください。ノーマル王どういう戦いをしてこの王になったんですか？でプロフィールと特技とこの日本でそのやって視聴者投票で1位になった。誰と競り合ったの？角野さん。あ俺ネガティブ王はあそうそう周辺はしてもらったけど、あそこは関係人でヒューマーさんと、競い合ったのが、うん、ペンドライトの町田さん。だから角野さん、町田さん、中谷という可能性もあった。そうそうそう。これ3人とかどうしてるのとかみんな知らない。1日 SNS ジャックとかめっちゃやったんですよ。後日また収集されると思わなかったんですけど、まさかこんな集まりあると思ったと思って。さあ今回はですね、はいと言って言ってはいけない面接ということで、はい、僕らと面接をしてもらいます。はい、僕らはもう目上の、面接官です。うん、で入ってきて、ただはいと言ってはいけないだけです。うん、はい、もう入って言ったらアウト。もうそれだけの話。それだけの話です。だからちゃんと僕ら面接官、名前の面接官として3分普通に面接ができればもうそれで OK です。はい、ああ、わかりました。で今回でビッグワンを決めようじゃないですか。うわぁ、ビッグ3結成したばっかりにすぐビッグワン決めてもうバラそうとしてる。それでは早速、はい、始めていきましょう。はい、はい。さあそれでは始めていきましょう。はい、どなたからいきましょうか。まずは何王からいきましょうか。これでも正直ね、はい、これやったことあるんですよ。あの経験者なんで、ちょっと自信ありますけど。まだ茂みうどん。そうやね、これ一発目。ノーマルやからな。ノーマル王にしたい。そうですね、そのままいきましょう。じゃあ、茂みうどんお願いします。はい、ノーマル王。あ、はいって言って。もう怖いな。あ、色はいいっす。色はいいです。あれ、トントンして、どうぞって言ってたところからスタートです。オッケー、オッケー。茂みそこで、はいを全部出してから行った方がいいですよ。はい、行こう。よっしゃ。どうぞ。こんにちは。こんにちは。失礼します。はい、お願いします。はい、まずショート情報お願いします。すいません、こういうご時世なの。失礼します。はい、どうぞ。どうぞお座りください。座ります。はい、今回ちょっと自己紹介の方をお願いしてもよろしいでしょうか。キャタピラーズ茂みうどんです。あなたはとてもこうノーマルだとお聞きしましたけど、はい、ノーマルではない根拠ってあるんですか？うん、毎なんかハーモニカとか毎日吹いてるっていうのは。ハーモニカ、あ、どうなってますね。え、家でですか？はい、家で、うん、曲とかちゃんと吹けるんですか？あの、はい、あの、はい、あ、お、はい、ノーマルやな。時間は30秒でノーマルやな。ヘイ言うたやん。ヘイって言うたやん。見逃したからだ、そこは。ちょっとダメですよ。これなるほどな。早かったですね。弱いです。マリカ。面接官がうまいですよ。いや確かに。いやいや、うまくないです。ほんまちゃんとこの組み合わせあるからだな。さあそれでは続いて、ネガティブですね。ネガティブ。9番中村さん、よろしくお願いします。頑張ってください。いや頑張ります。町田さんの分も頑張ります。はい、はい、お願いします。お願いします。はい。さあそれでは、はいと言ってはいけない面接お願いします。どうぞ。はい、どうぞ。失礼します。こんにちは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。アルコール。早っ。ほんまや。言った。言ってます。どうぞ、つったら、はい。はい。うわー、言ってる。え、ちょっと、ね、びっくりなぐらい取れたがなさすぎて。何をしてるんで。一回中谷まで行ってから2周行きます。2周行きます。どうする中谷、最後まで置いとくするとここ。まあ、もう1回で最後まで走り行きますよ。あ、じゃあ、もう、ちげみかヒューマンさんかどっちか。あ、もう一回行きます。あ、ちょっと。なるほど。はい。中谷、腰。まさか最後に回されるだなんて、どっしゃーちょっと待って、思ってるより1回のエフェクト長いな。なかなか自信あるということなんで、しげみうどん君もう1回ちょっと頼むよ。頼むよ。3分やから。はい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 、言わない。はい
はい、どうぞ。失礼します。あ、こんにちは。こんにちは。こんにちは。お願いします。お願いします。はい、消毒の方で。消毒します。します。はい、失礼します。はい、あ、どうぞ。どうぞ。お座りください。失礼します。はい、自己紹介お願いします。キャタピラーズ茂美うどんです。お願いします。ちょっと芸人さんですか？芸人です。普段はどこで活動されてるんですか？吉本漫才劇場で活動してます。あ、そうなんですね。そうです。お仕事をする上で大切にしていることとかありますか？自分そのままで活動することということを思っております。自分そのまま、自分がそのまま、はい、あの無理をしないという。無理をしない。無理をしないです。あ、だからこのちょっとノーマルだとお聞きしたんですけど。うん、それを何ですか？これまでで一番厳しかった仕事って何ですか？ああ、確かに一回だけロケ行ったんです。あ、ロケ行ったんですか？その滝行が。ロケで滝行行ったんですか？はい。48秒、2本ないですから。全然もたへん。しかもなんか違う言葉言いかけて、言い直して入ってる。確かにしたね。ほんで一回にゃいも言うとした。うん、にゃいって言うね。うん、にゃいって言うね。はい、ジューマさん、いけますか？じゃあやりますか。3分ですよ。ジューマさん、さっきの7秒ぐらいでしょ。はい。いや、ちょっと。ジューマさん、ちょっと待ってください。これ、緊張してます。ちょっと R1 5回出てますよ。すみません。それでは今中間さん、よろしくお願いします。どうぞ。失礼します。どうぞ。こんにちは。こんにちは。よろしくお願いします。あ、なんか笑ってありますね。どうぞ。あの、やっぱ笑顔が大事。ああ、なるほど。そうですね、面接ですもん。はい、じゃあちょっと、じゃあ、はい、消毒の方お願いします。お願いします。失礼します。はい、どうぞどうぞ。いや、そんなね、気をあれしなくて、全然全然、その楽にしてください。楽にしてください。座ってください。どうぞどうぞ。ありがとうございます、はい、そんな、ありがとうございます。失礼します。自己紹介を。はい、ヒューマン中村と申します。あ、ヒューマン中村さん。はい。あっ、なんかもう申します。ヒューマン中村さん。はい。ちょっともうそろそろモンスター。モンスター、ちょっと出撃しますね。モンスターを頼むわ。よろしくお願いします。こいつ、こういうのマジ器用やからな。どうぞ。失礼します。こんにちは。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。どうぞ。失礼します。消毒だけお願いします。あ、わかりました。はい、お願いします。します。自己紹介の方からお願いします。マユリカの中谷と申します。マユリカの中谷さん。マユリカはコンビ名ですか？コンビ名になります。あ、コンビ名。どういうふうに、なんでマユリカっていうコンビ名なんですか？あの、相方の妹の名前がマユと言いまして、はい、私の妹の名前がユリカと言いまして、それをつなげてマユリカという名前です。あ、ちょっと気持ち悪いですね。いえ、そんなことはございません。妹は了承してるんですか？いえ、しておりません。内緒で使わせて。テレビとかなんかレギュラーとかあるんですか？レギュラーはございません。あ、そうなんですか。単発でいろいろ。単発で、ちょこちょこ出させていただいていることがあるといった感じです。なるほど。あなたのおすすめのエンターテインメントを30秒でちょっとプレゼントもしていただいてできますかね。おすすめのエンターテインメントですか？はい。プレゼント。かしこまりました。はい。YouTube で、見ることができる NiziU プロジェクトという、NiziU というアイドルグループが、オーディションで発掘されて、スターになるところまで追いかけたドキュメントがあるんですが。全員女性ですか？そうです、10代の女性たちが汗を流しながら友情を磨き、スターへと駆け上がっていくその様は、32歳の僕なんですけども、涙を流さずにはいられない良質なエンターテインメントになっておりまして、こちらはぜひおすすめ。32歳ですか？今年32ですよ。今年32になります。来年で 30?来年は33です。再来年34ですね。じゃあそりゃそうです。ああ、なるほど。ちょっとね、このペットボトル、僕たちにちょっとあの魅力を伝えてもらっていいですか？うん、こちらのペットボトル。はいはい、かしこまりました。はい、こちらのペットボトルなんですが、はい、この小さなサイズ、はい、一見して、すごく軽そうに思うんですが、はい、思ってるのずっしりと重みがある。それ水が入ってるからですよね。そうなんです。はい。この会社に入りたいんですよね？絶対に入りたい。ほんまにですか？本当です。終了。
ありがとうございました。いやほんま最後に取っといてよかったな。いろんな緊張感あるね仕掛けあったんですけど、それクリアして、すごい、はい、見事成功でございます。おお、これはすごい。さあ、これということで、はい、マギビッグ1が入る中谷ということで決まりますが、どうですか、2人で。いやちょっともう一回やらしちゃう、俺が不甲斐なさすぎます。中谷みおどんは次やったらもしかしたらクリアできるかも。そうなんです、順調に伸びる。そう茂み行っとこうか。じゃあ茂み行っていきましょ う, しょう。すごかったな、中谷。いやすごかったし、すごかったです。あとその中谷ぐらいまでクリアしたら、はい、ああいうパートがあるやと思プレゼンしてくる。そう入ってきてくださいよ。失礼します。どうぞ。こんにちは。はい、よろしくお願いします。さっきしてもらったでいいですわ。あ、いいですか。失礼します。お願いします。はい、キャタピラーズ茂みうどんです。茂みうどんか。茂みうどん、お願いします。はい、うどん。はい、一番最初のヒューマンさんに勝る人いないです。振り返ってあれちょっと重くやし、ちょっとじゃあ、いやヒューマンさん最後、ヒューマンさんこれ最後ですよ。いやほんまに決めますから、マジで絶対言わない。いやマジで決めます、ほんまに。どうぞあ、ノックお願いします。はい、すみません。すいません。どうぞ失礼します。はい、どうぞ。すいません、どうぞ、はい、よろしくお願いします。消毒の方お願いします。はい、消毒お願いします。はい、かしこまりました。はい。あ、すみません、自己紹介お願いします。すみません。ヒューマン中村と申します。ヒューマンさん。あの、R1 出てありましたね。ありがとうございます。あ、5回出てありましたよね。6回。6回ですか、すみません。決勝6回。6回か。ちょっと待ってます。すごいですね。決勝6回ですか。で、もうこれ優勝できるなって思った年とかってあったんですか。そうですね、はい、2013年決勝、あ、優勝できそうだったんですか。その時が準優勝。あ、準優勝。これ三浦マイルドさんが優勝した時ですよね。あ、そうですね。あ、そうですか。その時でもやっぱマイルドさん、三浦マイルドさんなんかこっちでインディーズ時代とか一緒にやってたんじゃないですか、うん、どうしました。いや、マイルドさんと一緒にやってきました。いや、そのやってた時思い出してちょっと泣きそうになってしまいました。あ、感動しました。そうですか。もうちょっとその熱い話みたいなこと聞かせてもらっていいですかね。はい、熱い話ですか。はい、熱い話で言いますと、はい、三浦さんが言ってたのは、はい、あ、俺じゃなくてお前でよかったんかもしれんけどなみたいな、お、言われたんですか。言われて、いやでもそれはもう完全にあの現場ではもう前浦さんが優勝だったので。あ、じゃあ乾杯やったんですね。たので、はあ、今何分ですか。49。うわー、いやー、惜しい。ネタネタだいぶ頑張ってましたね。脳の神経をいろんなとこ行かしてね。すごい、悔しい。行けそうやった。うわー、よかったよかった。さあ、ということで、はいと言ってはいけない面接万劇ビッグスリー編で、うん、王者はモンスター中谷でございます。ほんならウイニング腰で、じゃあスーパー腰、ちょっと待ってください、ね、ウイニングスーパー腰書く必要ありますそれ。はい、何の確認ですか。ウイニング、腰スーパー腰スーパー腰、はい、で、締めていただきましょう。それでは中谷くんお願いします。まさかモンスター王からビッグワンになれるだなんて、ドヒャーさあ、ということで以上、はいと言ってはいけない面接でした。ありがとうございます。